大会には青少年の健全育成に関わる団体など多数の市民が参加し、主催者挨拶で宮古島市のザキミ市長が、コロナ禍のおうち時間増加に伴い、インターネットや SNS 上のトラブル、犯罪に巻き込まれる危険性が増加していると警鐘を鳴らしました。また意見発表では、鏡原中学校1年の上里ほのかさんが、亡くなった祖父との別れをきっかけに感じた人と人との支え合いの重要性などを訴えました。大会ではこのほか、深夜徘徊防止や大人の模範的な行動など6項目を盛り込んだ大会宣言が発表され、参加者たちは青少年の健全育成への気持ちを新たにしている様子でした。